んにちは。今日はカゴメ軽いトマトの土を使って育てたトマトの主軸を切って成長を止めたいと思います。このカゴメ軽いトマトの土はトマトの5段目までの栄養分が最初に入っています。今トマトが1段、2段、3段、4段、5段目までができている状態ですので、このトマトのところに栄養が集まるように、それ以上に伸びている主軸の部分を切ります。根元の部分にハサミを入れてバシッと切ってあげてください。そうすることで栄養が今残された実の部分に集中します。枝を切る際は晴れた日の午前中に行うようにしてください。こういった切り口から雨が降っている時などはバイキンが入ってしまうことがあるからです。以上です。